美味しかった。ああ、もういちゃんこれ。乾杯。これ iPhone12 Pro と比べるとこれぐらいの大きさ。はい、今ですね、まずね、買い物に行かなきゃいけないので、角上魚類に今向かっております。今ちょうど7時半ぐらいなんですけど、この角上魚類っていうのがね、8時までなんですよ。で、割とギリギリかな。ちょっとね、角上魚類や。到着やってそうだね。買い物行ってきます。今ですね、角上魚類滑り込みで買ってきました。もうね、時間が時間だったんで3割引き。3割引き、半額とかいろいろ。結構買ったよね。うん、こんな感じです。だいぶまだまだゆとりが、上もね使ってますけど全然ゆとりがあります。でこれからね、ちょっと今日のね車中泊場所、キャンプ場ですね。神奈川といえばのいつものところに行ってきます。ということでまずはね、向かっていきたいと思います。はい、今ね、あと 600m のところまで来ました。いやでも今日ランタンあんま見えなくないか。この間に比べたら少ないかも。奥は空いてんじゃないかな。この車にして2回目、納車したての時に行ったっきり。ここのキャンプ場ね、いいんだけどね、ガタガタ道ある。そうなんだよ。ボコボコが過ぎるの。言うの？あ、やべ、大変。大変。ついたのでまずは手を洗います。買い物行ったからね。買い物行ったからね。ウエットティッシュで拭いたけどね。ウエットティッシュで拭いたけどね。マニばっかり。はい、我が家あるある掃除機かける。うーちゃんによる食べこぼし。はい、こんな感じでね、テーブルセット OK です。マジおしゃれ。このテーブルがあるだけで雰囲気がだいぶ変わります。小さいテーブルもいいんですけどね、この大きいテーブルは大きいテーブルで使いやすくていいです。ね、うーちゃん。これ耐熱だもんね。さあ、今日はね、もう買ってきたものをひたすら広げる、あと温めるだけなので、すぐできます。はい、じゃあね、タッチとかで準備しようかなと思います。お手伝いしに行きました。ちなみに電子レンジはこういうタイプです。あんま映すことない。回んないやつ。これさ、角上魚類行くといつも買ってるよ。温めるだけなんですけど、めちゃめちゃ美味しい。ちなみに電子レンジは全部ブルブルで頑張ってくる。サブバッテリーはノーダメージで。なんなら今チャージ中ですから、充電してます。はい、ということでね、今日のご飯ができました。まあ、できたというか、もう乗せただけです。刺身はね、ママにこれ切ってもらいました。マグロだけ。こっちはね、僕が勝手に乗せました。でこっちはもう温めただけです。開けるよ。あ、これ紹介。これね、クラフトビールです。いや、でもこれ静岡なんだね、これは。静岡ジャパンって書いてあるっていうクラフトビールです。1300円、もちろん高いわ。これね、ビアゲンビレッジで購入したやつです。開けるよ。飲みやすいっつってね。あ、いい感じ。これ多分好きなやつや。ちょっとね、濁ってる。あ、本当だね。普通のビールよりか少しなんか色が濃い感じ。確かにちょっと濁ってる。どっちかっていうと。じゃあ乾杯しよう。はい、乾杯。ねちゃんも乾杯。ニッチにする。ほっぺにしてください。いいよ、じゃあほっぺに乾杯。乾杯。冷たい。確かにちょっと甘めのテイストか。これうまいやつだ。どうですか。一緒に持ってって食べて。うまっ。今日は美味しいものに囲まれてる。お肉より魚の方が好きになってきた。最近特にそうだね。量を食べるんだったら明らかに刺身の方がいいよ。みーちゃん車の中だとすごい食べるよね。豪華だからかな。車の中のご飯ってさ、割と豪華じゃん。家質素。家だと質素。まあそれはそれでいいのかもしれないけどね。楽しみみたいな一つで。ゲームやと後で。そうだよ、うーちゃん今日あれ持ってきたよ。スイッチ。またでっかいやつ持ってきたよ。大きい画面で。いいよ、ごちそうさまで。もういいの？意外と食べたかった。ちょっとね、今室温が28度、湿度 53% と高くなってきたので、一回ねエアコン入れようと思います。すでに涼しい風。これから日本酒飲もうと思います。はい、で今日買ってきたのがこちらです。花の舞っていうのを買ってきましたので、こちらをねいただきたいと思います。いただきます。ああ、うまいね。ちょっとでも多分ママが想像してるよりか日本酒感強いんじゃないかな。ああ、後から結構ってくる感じだね。これはね、横浜には横浜のビールがある。はい、ということでね、今日ねたまたま見つけたんですけど、横浜ビア
ちょっと飲んでみて。だから苦味のある香りがするな。なんかちょっとね独特。飲みやすいんだけど、全然飲みやすい。飲みやすいんだけど、なんかちょっと独特。うん。これで美味しいです。でも結構後味すっきりしてるよ。うん。はい、ということでね、今からですね、プロジェクターを使おうと思って、これをね、設置しようと思います。これね、買いました。これね、何かっていうと、スクリーンです。それ手伝います。アマゾンとかで売ってるスクリーン。そんなに高くもない。うん。2、3000円ぐらいかな。で、なんでこれを用意したかっていうと、車の中でプロジェクターを使おうかなと。ぐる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 って。じゃあそこ持ってて。じゃあパパこっち持ったらさ、じゃあこうやって入れますのでさ。こんな感じでね、スクリーンをセットします。はい。ということでね、今回ね、ご紹介するのがこちら。XGME 社のハロプラスっていう。プロジェクター。さあ、プロジェクターです。これ iPhone12 Pro と比べるとこれぐらいの大きさ。これで伝わりますかね。めちゃくちゃちっちゃい。すごいね、コンパクトなプロジェクターになっております。詳細はね、概要欄にもうリンク貼っときますので、そちらを見ていただきたいです。で、僕もね、ちょっとこれもう家でも使って、実は車でももう一回使ってます。で、実際どんな感じなのかなっていうのを自分で使ってみて、使った中ですごいいいなと思った点ね、が何点かありますのでご紹介したいと思います。ちょっと今ね、映像がね、出てると思うんですけど、まずはね、このね、オートフォーカスができるっていうのと、自動台形補正って言って、このスクリーンに対して勝手に合うんですよね。これは素晴らしい。これのおかげで、特になんかこう調整とかしなくても勝手に画面調整してくれるっていうのがね、すごくね、いい点だなっていうのがまず1点。あとはね、このね、Android TV の画面がそのまま使えますので、YouTube、それから我が家だとね、よく見てるのが Netflix とか、Amazon プライムとか、こういうのも全部使えます。で、テレビの画面と同じ画面で使えるんで、これめちゃくちゃ便利です。車の中にテレビでしたみたい。車の中に大きいテレビできたね。あとはね、ちょっとこの後やろうと思ってるんですけど、これね、見てもらうとわかるんですけど、ここにね、この真ん中の端子、これ HDMI がついております。なので HDMI がついてるってことはゲーム機とかもね、そのままスイッチをね、HDMI つなごうと思ってるんですけど、おそらくね、これでできると思います。で、後でね、その時にまたね、音声流そうと思ってるんですけど、スピーカーがね、ハーマンのスピーカーかなんかで、めちゃくちゃ音がいいです。なので、スピーカーがこのプロジェクター本体に内蔵しております。なので後付けでね、何かこの外部でスピーカーをつながなきゃいけないとか、そういう手間もないので、こんなちっちゃいプロジェクターに全てが入り込んでます。っていうね、かなり優れものなので、今日ね、実際ね、これをね、もう今使ってお見せしようと思います。はい、ということでね、今ね、電源を入れようと思います。ここにね、パワーボタンがありますので、これを押して、これで OK かな？多分これで今ついてます。ついた。うちはね、この高さを出すのに、この簡易的な椅子を下に引いて、その上にプロジェクターを置いてます。はい。ということで、実際ね、投影してみようと思います。これで今、うーちゃんが持ってるのがリモコンです。で、これで電源とかも入れることができて、操作することができます。そう。こんな感じでね、台形補正っていうのをしてくれます。で、ここはね、実際に自分で微調整して、プロジェクターの隅々まで個別で合わせることも可能です。今、オレンジのカーソルのところが自分で変えられるのね。そう。これは手動でできます。だから自動でね、結構しっかりやってくれるので、あんまこれ手動しなくてもいけるかなって。一回消すね。うん。かなり綺麗。こう綺麗よね。そう。このプロジェクターがすごいのはめちゃくちゃ綺麗なんですよ。で、YouTube とか見るとこんな感じです。で、この状態で動画を流すとどうなるかっていうと、こんな感じで流れます。映像綺麗だね、やっぱり。そう、むちゃくちゃ綺麗。で、このね、プロジェクターマジで優秀。こんなちっちゃいのに、こんなに投影してくれるんですよ。持ち運びが自由。しかも充電式なので、このまんまの状態で2時間から3時間まで使えるかな。で、充電するときはね、AC アダプターでつなげて充電できるんで、そう、こんな感じでね、もう完全に車の中でプロジェクターです。結構ね、キャンピングカーの中だったら、もうゴロンした状態で見れます。ちなみにこのスクリーンは60インチです。これは、今の投影距離でこれ60インチに設定してるんですけど、距離を取れば200インチまでいけるんで、かなり広々と見れます。車内だったらこれがすごく今ちょうどいい。これはプロジェクター本体から今音出てます。これでスイッチやってみる？やってみようか。OK？ 一回電気ですよ。はい。今ね、スイッチつなぎました。ちょっと、うーちゃん赤かな。パパ黄色。ちょっと待って。ちなみに僕は今、自分のベッドのところから
ゲームをやってます。で、音を上げるときは、このリモコンのここの部分で、こんな感じで上がってきます。これで半分までいってないんで、かなり音上がります。あ、そうだね。スイッチも、このね、プロジェクターでできるというのがね、これでね、見てね、伝わるかなと思います。そうだからプロジェクターとはいえね、映画とか見るだけじゃなくて、こうやってね、ゲームとかで家族で楽しむこともできます。あー、ママ8になっちゃったし、最低だよ。パパは安定の1位です。うーちゃんはね、一足早くおやすみなさいです。でもだいぶね、室温も涼しいので快適に眠れると思います。今ですね、25.9 度の 45% で、夜はね、サブバッテリーでエアコンを使ってちょっと一晩ね過ごしてみようかなと思います。こんな感じでポタ電で充電してたので、サブバッテリーが 100% あります。ポタ電の電源切れましたのでインバーターをつけます。あとはね、この状態でエアコンをつけるだけです。はい。なので、ここからはですね、サブバッテリーでエアコンを駆動していきたいと思います。おやすみ。おやすみ。とりあえず一応ね、このサーキュレーターは回しておこうかなと思います。とりあえずおやすみ。おやすみなさい。はい、おはようございます。今で8時35分で、エアコンをね、つけっぱなしで寝たんですけども、室温がね、25.6 度。で、湿度が 56% とですね。かなりね、快適に過ごせました。はい。今ね、こちらサブバッテリーなんですけど、81% ですね。で、たまにね、チャージとか出てるんですけど、今日も天気がいいので、ソーラが入ってるかと思います。うーちゃんどう？バンク涼しい？でもやっぱり真夏も太陽が照り照りの時は多分バンクちょっと暑いんだよね。今日もそれなりに暑いはずなんだけど、ただまあ日がそんな強くないってだけかな。時間でいい？パパは一人単体で熱放つから暑い。今日はこんな感じで配置しております。今日はね、ブルブルさんを下に置いて、上にトースターを。今日はね、エアコンでサブバッテリーで回してますので、これでいきます。トースターでピザもね、焼いちゃおうかな。いけそうだな。いけるね。コンパクトの割には割といける。乗っかるね。両面焼きするよ。どうだった？どうぞ。で、ピザも多分焼けました。カスタード美味しいね。はい、今ですね、昨日ね、泊まったこのキャンプ場出ました。今日ね、マジでどうしようかなと思ってて、何も決めてなくて、一応県出ちゃうんですけど、隣のね、山梨県の道志の方に RV パークアネックス道志っていうところがあって、で過去にね、実は動画にはしてないんですけど、行ったことがあって、でそこの RV パークは RV パークなんですけど、キャンプができるところなんですよね。外サイトというか、バーベキュー行為ができます。そうっていうことで、今日はね、これからその RV パークアネックス同士に行こうかなと思っております。今ですね、荻野パン、今までね、めちゃめちゃ混み込みでね、一回も来れなかったんですよ。ここ今日たまたまね、駐車場が入れそうだったんで、パッと来て今駐車場入れました。初めて来た。通ってるけど毎回入れない。今日は入れたんでね、せっかくなのでちょっとね、行ってみたいと思います。はい、今ですね、買ってきたこれ荻野パンの揚げパンとあんドーナツ。カタツムリパン食べる？これうーちゃんが選んだカタツムリパン。こんな感じでカタツムリ形してる。じゃあこれはうーちゃんで、じゃあこれをね、食べながら向かっていきたいと思います。はい、今ですね、ちょっと買い物してきたので先にね、冷蔵庫入れちゃいます。でもなんかふとこうやってキャンプ行きたいと思ってキャンプ行けるっていうのもいいね。はい、こんな感じで結構パンパンです。はい、あとね、4キロぐらいなので、もうすぐ到着します。だいぶね、道志の方に入ってきてて、キャンプ場とかね、なんかいっぱい出てきたよね。そう、この辺ね、マジでキャンプ場がね、めちゃくちゃ多い。もう右にも左にもキャンプ場です。はい、今ね、ここ、もうそこに書いてあるね、アネックスって。ここはね、入り口がね、割と細いんですよ。キャンピングカー同士すれ違うのはちょっと大変かなって感じ。ラビットって書いてあった先だった気がする。これか。これ。到着。こんな感じのサイトです。えちゃんどう？いい感じ。前もそうだったか分かんないけど、あそこトイレらしい。ね、ママも知らなかっはい、先にね、虫焼きです。
あうちゃん長ズボンもあるよ。じゃあパパ履き替えようか。こんな感じです。乾杯しよう。乾杯。乾杯。お手製なのでゆっくりですよ。よし。ゆきちゃん。何？ゆきちゃんもやってる。ママ、みんな分用意していい？じゃあ残りはパパとママね。うん。お祭お祭りの匂い。ゆうちゃんにバレないように。バレてる。あ、バレた。り。はい、じゃあうーちゃん食べさせてあげるね。もうじゃあ。じゃあ牛丼。あれパパのチーズもあったの？ゆうちゃんほぼ一人で6チーズ。 4個食べちゃったよ。結構ね、フルパッテよ。買ったからには使わない。はい。入れちゃった。もう大丈夫そう？うまっ。プロジェクターをセットして外で使ってみます。いい感じ。あ、いいんじゃない？どうさてまあ。これ外でも使えるっていいね。うん。ポータブルだから。すげえ、お外で見れるってすげえ。今だって何もつなげてないんでしょ？線は。ライブを待ってる。それで音も聞こえて見れるからいいよね。ゴロして見れるばね。ああ、いいじゃん。ゴロしてみていいよ、ママの耳。ちょうどいい。これだね。両方と。あ、すごいな。下もやしが。いい感じ。やばい、やばい。なんかいろいろキャパ多い。この中にあるお風呂だから。はい、乾杯。おまかりしてます。で、プリン買ったよ。よし、じゃあ一回撤収しよう。よし、じゃあゆうちゃん片付けるよ。ランタンとみーちゃんが手伝ってく。そうそうそう。そう、ランタン。ね、テントもあったから。いただきます。はい、トイヤの時間です。いや、マジね、ちょっと言いたいことはあるんですよ。風呂が30分はきつい。早いです。思った以上にきつかった。30分単位なんだよね。でもお風呂そのものは大きいし、子供用にぬるま湯みたいにしてくれてるし、でもってシャワーも5個ぐらいあったかな。設備はいいんだけど、30分はやっぱね、きつい。うん、きつかったね。うちもなんだかんだ結構早く入れる方だとは思ったけど。ギリギリよ。で今日ドライヤーとかも車です。まあでもあれ1時間にしちゃうとね、今日みたいにこういっぱいいる時はさ、入れないんだろうなとは思うよ、みんなが。ドライヤーします。でもブルブルさん今回充電できてないからそう、ちょっとね厳しい動画にねできてないんですけど、実はねブルブルの充電がね調子よくないんですよ今。なんかねやるよ外部電源で充電できないんですよ。外部電源で中で使ってもできないし、外部電源でコンセント直接挿してもできないし、何なんだろうね。ちょっと調子よくない。家だと充電できるんですけどね。ついにこれ今日これをちょい飲みとして使う日が来た。で、いつもちょい飲みしてなかった。以上朝ごはん。プリンだせー。プリンだせー。パでっパはかいプリンにすればよかったのに。なんでこのお弁当プリンになったの？じゃあね飲み直そうと思うんで。ゼリーより硬よし。ノーマルい。だ大って小さいプリンの方がおかわりできるよ。チョコットプチンプリンの方がなんか舌触りが違うね。このねパパが撮影して撮ってるっていうのにみんなずっと喋ってるっていうね。いつまでたっても YouTuber にはなれないだろうと。いやいいね、いい色してるよ今日も。あ、エイヒレあったじゃん。エイヒレ食べる。今日乾杯しよ乾う。杯。ゆうちゃんも乾杯。プチンプリンで乾杯だね。それ熱くないのかい。はい、こちらね。おじのパン。おぎのパン。
我が家では結構買ってきたことだと思う。皆さん見てください、これ。ほら、アイスパンすごいでしょ。これ見て。これね見して、トッピングシャワーかかってる。給食パン、バターロールのうーちゃんが選んだやつ。チョコ揚げパン、こんな感じでチョコが細かいんです。ガーリックパン、これ普通に美味しそうだよね。牧場のジャージークリームパン、これなんか人気商品だったよね。丹沢あんパン、これが有名なんでしょ。そう丹沢あんパンってやつですね。こちら結構あったよね。10種類ぐらいあったかな。あった。ということでね、結構ね今回小木のパン行っていっぱい買ってきました。ようやく行けました。こんだけあって、あと2つあって1300円だったら結構割安です。これをね明日ね朝ごはんにいただこうと思います。さすがに多分全部食べきれんかな。パックしとこよし、エイヒレ食べよう。う。なんかおせんべいみたいな匂いする。じゃあちっちゃいのから食べてみて。いい子、うーちゃん食べてみる。どう？美味しかった？美味しかったー。ああ、もういちゃんこれ食べるやつ。じゃあね、これをねささっと炙ろうと思います。下にこうね引いて乗っける。食べていいですか？はい、どうぞ。どう？美味しい？これくらいの柔らかさがいいわね。うーちゃんエイヒレ美味しいでしょ？相当ハマったの。噛み応えね。眠い。後ろ行きたい。はい、うーちゃん退場です。歩くの難しい。お手伝いよ、ほら。今日はなんか珍しく晩酌のちゃんとした時間だよ。いつもなんか結構さ流れだもんね、晩酌って。こっち向いて。うーちゃんはもう眠そうなので一足先に歯磨きです。でもマジここ後ろのベッドが広くなったよね。幅が前は乗れなかったじゃん。変形してたし形が。眠いから歯磨きしてね。日本酒飲もう。もうパパ出れるじゃん。今日障害物ないもん。グローラーが右足を押さえてる。そうですか。なんでママ毎回パシリにされるの？はい、今日もね余った日本酒飲もうかなと思います。カメラマンか。ペンギンに焦点合っちゃったのに。じゃあ今日もね日本酒いただきます。これはやっぱエイヒレに合うかな。このエイヒレと日本酒うまい、ね、寒いんだけど。パパ寒くないよ。ちなみに今ナウの室温は23度だよ。だってこれ23度だ。快適や。寒いよ。ボンちゃんすごいね。いやボンちゃんになってマジで快適すぎてなおダメ人間になってきてる。はい、ということでね今日はデブの極みです。締めのラーメン用意しました。カロリーモンスターすぎる。これはねちょっとさすがに分け合おうってことで食べます。お湯はねもうボタデンでもうちゃっちゃが沸かします。340キロカロリーもある。340キロカロリーをさ消費するのは大変なのに摂取するのは一緒なんだよ。通電すればいいんじゃないか。いいのかな。デブの極みです。いやーうまそうですね。これ大丈夫？一人一個じゃなくて本当に足りる？足りらせろよ。ラーメンの中で一番カップヌードルが好き。シーフード一番美味しい。カップヌードルはもううまいと思ってる。はい、ということで皆さんカップラーメン何派ですか？ぜひ教えてください。カップヌードル何派でも OK です。締めのシーフードいただきます。うまっ。美味しかった。イデはスイカ。イデはスイカ。ですわ食うな。しかもそこ一番美味しいとこや。そうだよ。やめろや、種のとこ持ってけ。寝る前はこんな感じでバスタオルを干してます。じゃあおやすみ。おやすみ。じゃあまた明日。おやすみなさい。はい、おはようございます。今ですね8時43分です。室温が 23.5 度、湿度が 70%。 意外と高いな湿度。昨日夜ね雨降ってたみたいなんですけど、でもねそんなに体感上湿度を感じないです。眠ってる時もね全然暑いとか寝づらいとかそういうのは全然ありませんでした。ということでね、朝のね支度をしていきたいと思います。うーちゃんアイスクリームパン食べよう。うーちゃんマン。じゃあおはよう。おはよう。うーちゃんのお腹トランポリン。はい、かなこっち。短い足や。はい、最近ね発見したうーちゃんの部屋。
小さいでしょ。なぜかこの2階が好き。この狭いところが好き。これがキッチン。お風呂はね、下。ちなみにこの下っていうのが僕がいつも寝てるところです。朝起きるとこのねパソコンとか入ってるカバン、走行中ね2個落ちたら大変なんで下に置いてます。後ろ結構まだ積んでるんですけど、それでもねうーちゃんが入れるぐらいで、やっぱそう考えるとポンちゃん広いよね。でこっちはね洋服入れてるケース、こういう風なやつですね。でここから入って取れるやつ。旅が長くなるとこれが上にもう1個持ってきます。はい、今日のパンはじゃん。すごい、うーちゃんのホッピングシャワー付きアイスクリームパン。この辺も大変だよ。食べていい？前だよ。バリバリこぼすからお皿を出したんだ。美味しいけどさ、トッピングシャワーかけすぎ。ホッピングシャワーかけすぎだった。ママは牧場のジャージークリームパン。美味しい。はい、今ですね、アネックス同士さんを出ました。で、今日はね、もう予定がないので、このままね、下道でゆっくり家に帰ろうかなと。今日はね、本当に、というか完全ノープランで、1泊だけしようと本当は思ってたんですよね。で、最初のキャンプ場で1泊だけして、帰ろうかなと思ってたんですけど、まあ、せっかく休みだったっていうのと、まあ、近場でね、ここのアネックス同士さんが相手だっていうのもあるんですけど、まあ、そんな感じで、やっぱり、ある意味ではキャンピングカーのやっぱりいいところ、利点というのかな。本当にね、ノープランで、1泊で多く、どっかね、行けるとかっていうのも、急に決めれちゃう。キャンピングカーってね、そういうことができるから、すごいね、可能性が広がるなっていうのと、まあ、家族でやっぱり一緒にいればね、そういうね、楽しさも増えるのかなと、今回改めて思います。はい。ということで、今回の動画はここまでになります。ご視聴いただきありがとうございました。また、次回の動画もよろしくお願いいたします。チャンネル登録よろしくお願いします。グッドボタンもしたら、じゃあまたね、バイバイ。